揃ってな。それじゃ帰るとするか。にゃ、メガネの兄ちゃん。で、あるからして、これらの示すところは。おーい、メガネの兄ちゃん、ダメだ、また本に没頭してやがる。やれやれ、来る前によろず屋に頼んでる本があるって聞いた時からこうなると思ってたぜ。アルタイルさん、シュロさんが私忘れてたお手紙があるって。このような事態に至ったのか、ひとえに。本を読むのに集中しちゃってますね。仕方ね、その手紙は一旦オイラたちで預かろうぜ。気空艇に戻ってから渡せばいいだろう。そうですね、そうしましょうか。メガネの兄ちゃん、手紙はちゃんと読んだか。ええ、すでに目を通しています。その説は失礼しましたね。あ、いいえ、このくらい大丈夫ですよ。お、でもお返事を送るならまたシェロさんのところに行かないと。返事？いや、直接先方に出向くことになりそうです。急ぎの用事か。だったらグランサイファーで送ってってやるよ。そうですね、いいですよね。それでどこに行かなくちゃならねえんだ。複数の商家が集まって作られたエピスという国です。エピス。エピスは私を軍師として迎えたいようですね。軍師として迎える？それでよ。引き受けるにしろ引き受けないにしろ、一度足を運んでほしいそうです。団長殿、お願いできますか。アルタイルさん、気空団を抜けてしまうんでしょうか。メガネの兄ちゃん、どう考えてるんだろうな。だったんだ。ああ、そういえば話したことがありませんでしたね。全空の全ての書物を集めることを目的とする大図書館、英知の伝道を要する国、スフィリアです。スフィリアに仕えていれば英知の伝道に行きやすいので、なかなかいい職場でしたよ。アルタイルさんにとってはすっごくいいところですね。あれ？でも、それなのにスフィリアの軍師を辞めちゃったんですか？王位継承者が亡くなったことで、宮廷では権力争いが始まり、私も巻き込まれそうになったので。なるほど。大変だったんだな。ええ、大変でしたよ。何せ読書の時間が減ってしまいましたから。やっぱりポイントはそこかよ！まあ、オイラたちはそのおかげであんたが仲間になってくれて助かってるけどさ。自由に様々な場所へ赴ける気空団というのも私に向いていると思っています。英知の伝道は素晴らしい図書館ですが、未だ所蔵できていない本も数多く存在しますしね。さて、また魔物と出くわすまでよろず屋さんで受け取った本を再読するとしましょうか。わからねえってのに相変わらずの本の虫っぷりだな。本当ですね。でもここで読んでたら体が冷えちゃいます。甲板で見張りをするんですよね。温かいお茶を入れてきますね。Thank you.
それで銀の軍師殿、我々からの頼みについてどうお考えで？エピスが持つ数多くの反路、そして正体を守る護衛兵たち、彼らの取りまとめ、そして護衛隊の差配を頼みたいとのことでしたね。ええ、その通りです。あなたのお力があれば我々の商売も安泰です。アルタイルさん、やっぱり。メガネの兄ちゃんがそうしたいなら仕方ねえのかな。うん。賃金に加えて我々商家が提供できる書物を最優先で銀の軍師殿にお渡しします。いかがですかな？お考えいただけませんか？そうですね。ひとまず、私が預かるかもしれない護衛隊が、どの程度の実力を持つか、確認したいですね。もちろん！気になることがあれば、何でもお試しいただければと。ありがとうございます。団長殿、模擬戦に付き合ってください。さて、動きやすい服に着替えたところで始めるとしましょうか。おお、お見事です。護衛兵たちを寄せつけぬ実力。気空団の方々もぜひこのエピスに。失礼。そのお話の前に私の見解をお話ししてもよろしいですか？これは失礼いたしました。拝聴します。まずエピスの護衛兵が全てこのレベルであるのなら、実に高い水準だと言わざるを得ません。まさに多士正々、見事なものです。おお、では。それだけに私が加わる意義が見えませんね。打足と言わざるを得ない。彼らを運用するのであれば、私のような軍師ではなく、彼らの訓練、出撃、休暇などのスケジュールを管理する事務の方を雇った方がいいでしょう。そうでしょうか。検討はしてみます。というわけですから、今回のお話はお断りします。待たせましたね、団長殿。聞く手へ戻りましょう。まだ再読も途中ですしね。まったく、こっちはドキドキしてたってのによ。あっさりしたもんだぜ。ドキドキ？なぜです？なぜって、はい、メガネの兄ちゃんらしいっつうか。あの、アルタイルさん、いいんですか？珍しい本がたくさん読めるかもしれないのに。おや？ルリアは私が気空団を去る方が良かったんですか？そんな違います。私はアルタイルさんが気空団にいてくれれば嬉しいです。冗談ですよ、ルリア。いつも言っているでしょ、人の気持ちは戦術や戦法のように理屈では説明できないと。私は本が大好きですが、本を読む環境にもこだわりというものがあるんですよ。こだわりですか？ええ、そうです。居心地がいいというのは大事なことですからね。